はい、それでは今回もヴィセラクリーンアップディティールザ・バルカンアフェア実況続きプレイしていきます。前回はね、このマップめちゃくちゃ広いことが分かった後、いろいろここならではの仕掛け、焼却炉はなく、このサメに全部ね、ゴミを食べてもらうというか、壊してもらうような形でプレイしていくみたいです。あれ？なんかすごい下の方行ってる。まあいいか、それは。で、前回はそのバルカンアフェアの中の一つの、エリア、ミュータントセルズというところを、もう新築同然ぐらいに綺麗にしたところで、一旦終わっていたと思います。なので今回は、ここと同じ階にあるこのエリアですね。名前なんていうのかな？ウェアハウシングですね。倉庫になります。そこをきれいにしていきたいと思います。まあ、ここはね、どっちかっていうと、そのゴミの方が多いので、多分ね、この木箱をずーっとここに放り込んで、お給料をもらう生活になると思います。あ、結構落としそう。あ、でも、壊してないな。はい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 。爆発ね。お、ちょっと待って。え、何？あ、待って待って待って。違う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 。新しい清掃員が来ました。え、何？何かで跳ねた今。え、何も跳ねるものなかったけど。なんか樽か何かに押されてしまったのか？その可能性がある。この樽を運び出す作業だけでも命の危険が伴う、そんな現場です。給料は月収27万です。結構ギリギリのラインというか、命かけてる割には意外とね、儲からないんですよこの仕事みたいなね。結構この特殊な仕事なんで、お金もらってるんでしょってインタビューしたもののね、意外ともらってないっていう。いや、まあ、普通の仕事よりはもらってるけど、みたいなね、そういう実態とかありそうです。このフリートーク、いつまで続くか見物ですね。だって今のところ木箱しか運んでないから。でもこのちっちゃいゴミとかはさすがにまとめてポイしないと、ちょっとめんどくさくなりそうですね。なんかゴミ箱を、ちょっとずつ、なんていうか、動かしながら、よっ。こういう、木箱は、その辺にポイってしといていいですけど、ちっちゃいやつとかは、さすがにまとめて入れとかないと、よっ。これ、ゴミ箱一回動かすか。よいしょ。ここですね。で、こう。そして、こう。これをきれいにやっていく。いいぞ。で、あとは、木箱しか残ってないかな。これ、ゴミ箱もうちょっといるな、多分。ここは綺麗かも。で、これ、お、ナイス。あ、ナイスじゃない。すごい跳ねてる。これさ、いっぺんに持っていけるんじゃない？よっ。持った時にちょっとずれちゃうから。そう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 。で、歩きながら持っていく。そうそうそう。そういうことそういうこと。木箱運ぶのも上手になってくるもんだな。いいぞ。で、これも、まずは、水平に戻す。その後、ゆっくり歩いて持っていく。これですね。これが、木箱攻略の方法です。これ、大きいのは持てない。これ、ゴミか。意外と、その跳ね方やめてほしいな。重ねて、まっすぐにしたときに何をそんな跳ねることがあるんだって感じだけど。でもこれ同じやつなら、これ根元持って。あれ？これ、重ねて持てないの？ダメっぽい。2段でもきつい。よっ。どうしても跳ねちゃう。なんでそんな、勢いよく回転させちゃうんだ。3段ならあるいはって思ったけど。いや、3段重ねることが、まず難しい。あ、いけた。え、すぐ！ダメだー！倒れてきちゃう。なんてことだ。この木箱は本当に一個ずつ持っていくしかない。非常にめんどくさいな。でもさ、これ木箱ってさ、ゴミ扱いじゃないんじゃない？ほら。ゴミの反応が出てない。もしかしたら木箱は、
特にポイントには関係ないっていう説あるんですけど、いかがでしょうか。いやでも綺麗にしよう、やっぱりこれ全部うん運び出したいな、せっかくだから。でもこの帽子とかはゴミっぽい、ほらなんかそんな感じがする。この隣のカンカンが反応してるだけなような気もするけど、まあいいか。こうやって上に乗っかってるやつは何ポップコーンか何かって感じだよな。ポコポコポコってなんか帽子が跳ねていってしまった。よし、でもまだねこれどうしよう、なんでこう前に倒れてきちゃう。うわすっごい動か、え木箱移動術見た、木箱に押されるグイッと、あれほらひどい木箱移動術えぐいな、グイーって何も押してないんですよ、あの時何も押してないんですけど、グイーって押されてそのまま入水させられる、えぐ、何それ。これちっちゃいもん同士だったらいけるとか、これあ、わかった、これけん玉みたいなことできるんじゃない。よっ、ほい、キャッチ、いける、これおい、あちゃしょうもない今、キャッチできそうだ木箱移動術との悲劇が相まってちょっと面白かったなこれ、キャッチできるこれ、めっちゃむず、なんだそれ、ちょ、一回成功させたい、ちょっとどうでもいいけど、いやそうそうそう、その薄いね、羽の時チャンスだな。難しい、いけるかな。お、来た、素晴らしい、ついに2個同時木箱運ぶことに成功。いやー割に合わないな血みどろの方に吹っ飛ばされるし体よっ。でちっちゃい木箱、でもこれ木箱け、うわすごい量あるな、どうしたのかな。上のもんが全部跳ねるっていうこの性質どうにかしてほしい。絶対木箱これやらなくていいんだわ、でもやっちゃう。うん、でもその絵にもちょっと飽きてきたからちょっと綺麗にしようかな。よいしょ、ここ暗いな、あさっき明かり捨てちゃったもんな、なぜか。よっ、そこの汚いこれ片付けるもん出しとかないとな。だからゴミ箱が向こうに1個欲しいけど、結構このゴミ箱パンパンなんだよな。よし、1個だけなら結構振り回しても平気。うん、だからこれまず入れよう、これね落としたらビチャってなりますからね、嫌なやつです。よし、でそうだな、この玉もちゃんと入れとこう。よし、玉は別にいくらでも入りますね。で、カンカンも入れて、ここにもあったはず。で、この帽子も、ちょっと、シュッ、入れとこう。入れとこう。これ、ゴミ箱を動かした方が良かったやつね。わかります。で、銃も入れといて、よいしょ。うん。だから、ここの部分は、片付きそうだな。多分、銃落ちた。で、ちょっと一回ゴミ箱捨てといて、で、銃拾って、だから箱、いりますね。バケツは多分ね、いらない、あ、でもバケツでもいいのか。ちっちゃいゴミだったら、バケツだけでも良さそうです。よいしょ。とりあえず、ここを全部きれいにしたいけど、そうですね。ちょっとバケツ2個ぐらい持ってきとこうか。ちょっと血みどろなところもあるし。お、その、ランタン、いただき。どこに置きたいかっていうと、ここに置いときます。ちょっと暗かったから。あ、銃の跡もある。あれ、バケツある。それ最初にあったところか。なるほど。ありがてえ。よっ。足跡、先に消して。うわ、黒いな、ここ。
で、そうだな、バケツ持って、違う、これじゃない。バケツ、ちょっとこっちに持って行っておいて、そのまま拭いていきましょう。ここもなんか爆発があったんだろうな。すすがすごいことになってる。よし。ちょっとバケツの水も汚れてきそうだけど。ん？これもう大丈夫なの？え？これか。これのせいか。それには反応しないでほしいってのが素直な感想だけど、まあそれはさておき。で、あとはここに玉があるんで中に入れておきましょう。いいぞ。今回も順調な滑り出し。で、足跡消して、で、改めて見てみると、うん、汚れの反応なしですね。素晴らしい。綺麗になっていく。テンポよく進んでいきましょう。で、これもう一個、向こうに持って行ってもらって、ここも、てかこの血がね、綺麗になっていく。汚れが綺麗になっていくところが、このゲーム最大の見どころなんで、ここはカットせずにお送りしたいなと思うんですけど、まあ、そのうちカットされるでしょうね。で、ゴミを入れておきましょう。あ、それ、樽はいいや。多分、こういうゴミが一番ポイントと関係のあるものになってると思います。おそらくですけど。よし。まあ、こぼれるよね。OK! 汚れは全部きれいにしたかな。上とかも何もないし。うん。血は大丈夫そうです。なので、一旦これ捨てておこう。よし、こっからだな。こっから、まず箱を全部運び出してという、意図しないダジャレを出しながら、そんなつもりはなかったんですというダジャレを出しながらですね。よし。止まってくれた。正しい向きにした時に止まってくれれば、ちゃんと運べることもあるし、運べないこともありますね。よっ。よし。あ、この、こいつはなかなか、やる気のあるやつだな。このまままっすぐ持っていけば大丈夫そうだ。大丈夫じゃない！うん。だから、必要なのは、ゴミ箱なんですけど、ゴミ箱、ポップコーン、あ、ならない。よしよし。このまま、バックバック。おらおらおら。ナイスナイス。いいバランスだよ。足滑らせないように。よっ。よし。いった。いいぞ。こうやって上の物をね、あんまり落とさずに。無理だ。いけたら割と気持ちいいんですけど。あー！フレアが火つけられて、水の中に入れた花火みたいになってる。花火って、バケツに入れても、ブクブクなるんだよ、みたいな。そんな実験、みたい。それはさておき、え、何？奥になんかトイレある。便器が。入って入って。あ、ダメだった。切ったね。なんでこんなとこに置いとくんだ。意図がわからない。捨てておこう。ちょっとゴミ箱を取ってこようかな。一個ぐらい。絶対必要だわ。うわ、やべ、外れ出てくる、これ。うわー、ひどい。手出てきてる。いろんなもんが、バケツより。これひどいよなー。こんなことってある？やっていいの？こういうことって。人の嫌がることしちゃいけないって、習ったけどな。ここにバケツを置いてたから、これ使って、よし。で、これで一応エレベーターの上にゴミ箱を何個か乗せとくっていうね。この手法で2階に戻ろう。これで下に行って、わあ、ちょっと跳ねるの怖いな、それ。どうしよう、このビチャビチャ言ってるやつより、新品のやつの方がいいな。1個持っていけば多分済むと思う。で、このゴミ箱を取りに行く前に、じゃじゃーん。このエリアの樽と木箱を全部持ってきました。こっちに一旦。あっちにはね、もうゴミしかないという。なので、結構片付けが楽になるんじゃないかなって思います。はい。なので、あとはこういう細々したものが残ってるだけなんで。よいしょ。入って？あー、これメモね。あ、そういえばコードを探さなきゃいけないんだった。だからちょっと後で読まなきゃいけ、なんかコードって書いてあったか？ん？いや、書いてないな。
なので、あれはまた読まなきゃいけないのは読まなきゃいけないんですけども。よし。だから、ゴミ、ちっちゃいゴミしかもうここ残ってないから。そういう意味では、まあ、気楽といえば気楽ですね。よし、明るさがあるから、狭いところのゴミも、この通り、綺麗に見えます。よいしょ。よいしょ。この辺は、掛け声しか出すことがないな。これは？コーンのお菓子だ。はい。もう、いいコメントは出てこないです。こんなものでは。自分の力量のなさを、こう、アイテムのせいにしていくっていう。よいしょ。いいね。あー、でも、いい感じ、いい感じ。テンポは悪くないよ、全然。でもカンカンがちょっと多いから、これちょっとパンパンになるんじゃない？あ、でもそうだ。これさ、ゴミ箱の中身だけ、これどうにか出せないかな。そこの、そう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 、そんな感じでさ、なんかこう、ゴミ箱残しで、こう、画面シェイクさせるなって感じですけどね。でも今のでマスターしました。ゴミ箱残しで、こう、中のものを処理する手法を結構覚えましたね。なるほど。ああやって動かせばいいのか。よし。ちょっと、そう思うと、がぜんこれ、パンパンにしてもう一回やりたくなってくるな。でも、もう、多分、ゴミ箱、お、ちょっと、入らない。そのメモ帳が。なんだ？え？何このメモ帳。やばい。出てこない可能性ある。よし。でも、ゴミ自体は、もうそんなに多くないかな？ちっちゃいゴミも。あそこにカンカンあるな。これ持って動いていけば、もう綺麗になりそうですね。あと一箱で。これちょっと、よし！便器の蓋。これは入らないな。で、紙コップ。トランプ。トランプ多いな、新品の。マジックが趣味の人がいたのかな。ほら、もう、細かいゴミ。あー、まだここに結構ある。よし、ここにあるので、小さなゴミは、もうほとんど終わりかな。あれ、出てきちゃってる。いけました。で、あとは、ちょっと歩くか。結構パンパンにしちゃったし。だから、ゴミ箱残しの方法は、こう、上から下にシェイクさせる。上から下に。そういう方法ですね。あー、フレアがまた爆発してる。この木箱ってさ、爆発？これな、レーザーが飛んできてくれたら嬉しいんだけどな。できないもんな、中じゃ。これ前回ね、凄まじい威力を発揮したゴミ処理レーザー装置です。なんですけど、あ、木箱でちょっと燃やせるとかないかな？木箱でちょっと燃やせるってなんだ？このレーザーでちょっと、ゴミ小さくできるみたいな。ないか。樽爆発させる方法とかね。え、それやって大丈夫かな？こういうのも、樽とかはなんか、何にもならないか。おっと、わ。ケホケホケホ。これ、あれ、どうなった？これ全然視界が。わお、すごいね。視界が晴れたと思ったら、いろんなところが真っ黒だぜ。なるほどね。そういうことか。そうなるんだな。汚れが増えただけだった。木箱もなくならないし。なんだよそれ。しかもこの汚れ結構えぐいのか。割と早めにモップが黒くなっちゃったけど今。もう結局もう自力で運び出すしかなさそうですね。それどころか汚れが増えてしまった。なんてことだ。だから今からやることはこれです。ずっとこれ。あ、樽とかだったら蹴っていけるかも。へいへい。ダメだ。進行方向に。いや、でもそんなに軽くないんだな、これ自体が。よっ。蹴って蹴って。よっ、よっ。無理だ。よいしょ。だから、これは、今から、ポイポイ捨てていきますね。黒いとこどうすんの、これ。わお。木
木箱も燃えてくれていいのにな、その爆発で。なくなってほしかったわ。